170cm 以上の身長が高い韓国女優救戦。韓国俳優といえば美男美女なのはもちろんのこと、鍛え抜かれた肉体美と高身長な人をイメージする方が多いと思います。もちろん160センチ以下の小柄な方もいますが、割合的には高身長な方が多い印象がありますよね。そんなモデル体型の俳優が多い韓国の身長170センチメートル以上ある女優9名を今回は紹介していきたいと思います。ハン・ヒョジュ170センチメートル。最初に紹介するのは日本でも高い認知度と人気を誇るハン・ヒョジュさん。ハン・ヒョジュさんといえばドラマ春のワルツ、華麗なる遺産、トイ、ダブル、君と僕の世界などの代表作で知られるトップ女優です。韓国を代表する清純派女優というイメージが強いハン・ヒョジュさんですが、映画監視者たちでは地味な印象の新人刑事、人狼では謎めいた赤いコートの女、パイレーツ、失われた王家の秘宝では多くの海賊たちを率いる女船長、独占ビリーバー2では麻薬王の側近兼殺し屋、そして世界的大ヒットドラマムービングでは卓越した五感能力を持つ元要員など様々な役柄を演じてきました。ハン・ヒョジュさんの身長に関しては高くもなく低くもないという印象しかなかったんですが、実は170センチという高身長女優だったんですね。コーンなら172センチメートル。大ヒットドラマイテウォンクラスの諏訪役でブレイクしたコーンならさんはアイドルグループハロービーナスの元メンバーとして知られる人気女優です。ブレイク以前にも怪しいパートナーデスティニー、ラバーズ、マイディアミスター私のおじさん、ドクタープリズナーなどの人気ドラマに出演していたコーン・ナラさんですが、ブレイク以降は主演女優としてアメオサ、朝鮮秘密調査団、プルガサリ永遠を生きる者などに出演し、その圧倒的な美貌とスタイルの良さで人気を博しています。今や人気女優となったコーン・ナラさんですが、アイドルとしては大ブレイクするまでに至りませんでした。しかしグループ活動と並行して女優としても活躍し、そのビジュアルの良さから注目を集めていました。コン・ヒョジン172センチメートル。20年以上も第一線で活躍し、ドラマ、パスタ、恋ができるまで、最高の愛、恋はドゥグンドゥグン、主君の太陽、大丈夫、愛だ、嫉妬の化身、恋の嵐は接近中、椿の花咲く頃など、数多くのヒット作で知られるコン・ヒョジンさん。CM 出演や雑誌モデルとして活躍した後、女優としてデビューしたコン・ヒョジンさんも、身長172センチという長身女優として知られています。コンブリーという愛称でも、おなじみのコン・ヒョジンさんは、出演作すべてがヒットすることから視聴率女王と呼ばれていますが、同時にそのファッションセンスの高さから芸能界のファッションリーダーとしても有名です。イオニ172センチメートル。 SM エンタテインメントのオーディションで大賞を受賞し、候補生時代を後に少女時代となるメンバーたちと共に過ごしたことでも知られるイオニさんはアイドルではなく女優の道へ進み人気を獲得しました。代表作にドラマ「ファントム」「ミス・コリア」「クガノショ」「ファジョン」「ザ・ゲーム」「私たちの人生レース」などがあり、ドラマや映画出演以外にも細身で長身なスタイルを生かして数多くのグラビアも披露しています。チョン・ジヒョン173センチメートル。ファッション誌のモデルを経て映画「猟奇的な彼女」で大ブレイクしたチョン・ジヒョンさんは、韓国や日本はもとよりアジア全域で大人気となったトップ女優ですが、
結婚と出産を経ても変わらぬ美貌とスタイルを維持していることでも知られています。出演作はあまり多くないものの、映画僕の彼女を紹介します。デイジー、10人の泥棒たち、ベルリンファイル、暗殺、ドラマ星から来たあなた、青い海の伝説など出演作品は大ヒット作揃いで、数多くの演技賞を受賞した演技派でもあります。2021年のドラマチリさん、君へのシグナル出演以降はグラビア以外で目立った活動はしてないようですが、これまでにグッチのモデル、アレクサンダー・マックイーンやバーバリーのアンバサダーなどを務めただけあって、40代となった現在でもその美貌とスタイルは健在です。チェジュ、174cm。 ドラマ冬のソナタや美しい日々、天国の階段などで日本の韓流ブームの火付け役の一人となったチェジューさん。実はこれまで紹介した誰よりも背が高く、身長174センチもあります。ドラマや映画での役柄を見て背が高いと感じたことはありませんでしたが、ファッショナブルな装いでメディアの前に登場した姿を見ると、そのスタイルの良さとスレンダーさはさすがの一言です。ヒールを履いているとはいえ、身長180センチのペヨンジュンさんと並んでもあまり差を感じなかったのは、チェジューさん自身が長身だったからなんですね。イソンギョン、175cm。 韓国の身長が高い女優と聞いて真っ先に思い浮かんだのがイソンギョンさん。スーパーモデル選抜大会に出場したことで有名になり、その後女優として成功したイソンギョンさんは、ドラマ恋のゴールドメダル、僕が恋したキム・ボクジュ、ローマン・ドクター・キム・サブツー&3、流れ星、愛だと言ってなどの人気作に出演する一方で、ファッション誌や広告のモデルとしても人気を集めています。小顔で足が長く旧頭身と言われるスタイルの良さは女優の中でもトップクラスで、インスタグラムのフォロワー数は1400万人超えを誇ります。そんなイソンギョンさんのモデルとしてのイメージと高身長が生かされたキャラクターといえば、ドラマ恋はチーズインザトラップで演じたペクイナかもしれません。イダヒ、176cm。 近年バラエティ番組やドラマ主演、そしてモデルとしても活躍しているイダヒさんも、スーパーモデル選抜大会に出演したことがきっかけでモデルとしてデビューし、後に女優としても活躍することになりました。30代半ばから活躍し始めた印象のあるイダヒさんですが、実は悲しき恋歌や太陽詩人記といったヒット作に出演するもブレイクには至らなかったそうです。しかし君の声が聞こえる出演以降に人気と知名度が高まり、その美貌とファッションセンスに注目が集まるようになります。現在はドラマアイランドや恋愛ワードを入力してください、サーチ www 恋愛なんていらないなどに主演し、176cm の高身長を生かしてマルチに活躍中です。チョンホヨン、176cm。 最後に紹介するチョンホヨンさんは、世界的大ヒット作イカゲームに出演したことで世界で知られるようになった女優兼モデルです。15歳からモデルとして活動を始め、ハイブランドのランウェイを歩いた経験もある彼女は、ドラマ初出演となったイカゲームでメインキャストに抜擢され、世界的ブレイクを果たします。イカゲームはエミー賞で6冠獲得という快挙を達成し、ドラマの成功とともにチョンホヨンさんも世界的雑誌の表紙をいくつも飾るなどし大ブレイク。女優としても活躍の場を広げており、韓国作品のみならず世界的に有名な監督作品に主演することも決まっています。それは
チェイサー、コクソンなどの日本人監督作品、ホープや、ゼログラビティ、ローマなどのアルフォンソ・キュアロン監督のアップル、テレビプラス作品、ディスクレイマー、そして、ジョー・タルボット監督作品、ザ・ガバネスなどです。まとめ、いかがでしたでしょうか？背が高いという印象がなかった方から、モデル並みのスタイルの方までいましたが、皆さん大人気女優として活躍されています。これからの活躍も楽しみです。